は失格、記録。3。何かやってくれそうな期待を抱かせます。緊張感が伝わってくる。さあスタート。順調なスタートを切りました。カウントする音が場内に響きます。この競技では体格は関係ありません。この先にあるものを手にすることができるでしょうか。本郷くん、スタートダッシュをかけた。元気なうちに相手を引き離そうというのか。ケイン、リズミカルに腕立てを続けます。規則正しいリズムです。肩の高さのセンサーまで体を上げないとカウントされません。体が持ち上げられずに失格になるとそれまでの回数も認められません。ケイン、腕に溜まった疲れを振り払う。本郷くん、さあここでインターバル。ここでローマンストロングからクラシックネイビーへ。まだまだ行きます。ここで30秒経過。本郷くん、自分がどこまで通用するのか確かめるか。ケイン小杉、自分の能力の限界まで頑張ると語っておりました。本郷くん、おーっとクラシックネイビーへ再び切り替えた。まだまだ行きます。50回。さあクラシックネイビーからローマンストロングへ。残りの体力を慎重に使おうというのか。ケイン、クラシックネイビーからローマンストロング。さすがにハイペースのままでは持たない。腕にかなりの疲れが溜まっているようだ。1分、残り2分であります。さあここからが肝心です。お互いに譲らず、ほんの一瞬も気が抜けない緊張の連続。本郷くん、一旦ここで動きを止めた。ケイン小杉、もう70回突破。ここで動きを止めた。本郷くん、クラシックネイビーからローマンストロング。さすがにハイペースのままでは持たない。筋肉を回復させようとしております。おーっとクラシックネイビーへ再び切り替えた。テンポアップを図ろうというのか。今1分30秒経過。さあここからが真骨頂。一層気を引き締めないといけない。どちらかは血に伏す運命だというのに、双方勝つことのみを信じております。互いに譲らず、ここでもほとんど差がつかない。互角、完全に横一線。本郷くん、さあクラシックネイビーからローマンストロングへ。残りの体力を慎重に使おうというのか。2分経過、あと1分。さあいよいよこれからが大詰めであります。わずかな気の緩みも許されない状況です。栄光と挫折がまさに背中合わせのデスマッチ。まだ決着はついていない。この時点でもまだ同時、勝利の女神はまだ迷っている。ケイン小杉、表情が険しくなってきた。すごい表情。本郷くん、体力を温存させようというのか。ケイン小杉、体力を温存させようというのか。本郷くん、ついに140回。残り30秒だ。まだこれからが勝負です。両者互角、この時点でもまだ同時、勝利の女神はまだ迷っている。ケイン、疲れが溜まってきたのか。ここに来てローマンストロングからクラシックネイビーだ。テンポアップを図ろうというのか。本郷くん、疲れが徐々に溜まってきたか。腕を伸ばした姿勢で回復を待っている。最後に見せる、どこにそんな力があったんだ。ケイン、最後に見せる、これは驚いた。筋肉を回復させようとしております。ここでローマンストロングからクラシックネイビーへ。ここで3分経過。長い3分でありました。競技終了です。本郷くん、現在までのトップは金剛君、変わらずキープしている。完全に独走状態となった。